まあ、オーディションで、まあ、怖い話をしながら服を脱ぐっていう、うんうん、さっき強いネタだったんですね、それが、はい、そんなの関係ねえあったんですよ。で下手をこくっていうので服を脱ぎながら怖い話しちゃって、なるほど、あ誰も怖がらない、あ下手こいたって言ってドゥルルンドゥルルンドゥルルンっていうのが一番初めの形。すごい、つながった。それが、まあ、その面白そうでは、あのその前半の部分がいらないって言われて、で怖い話の部分全部カットで、もういきなりドゥルルンドゥルルンウェイで出ていくっていうのがその形だったんです。すげえ、そうなんだ、はい、ホープ大賞の時は多分あの怖い話してると思います。ああしてると思います、多分、なんかすげえ急に受けたイメージがあって、なんか俺だけ覚えてるの恥ずかしいです。詳細に覚えてますね、いまだに出てくる、あの下手袖から見てる俺がこうやって。